はい、どうも、アトです。今日はですね、平日水曜日に行われます、船橋のダイオライト記念の予想をしていきます。まあ、メンバーを見るとですね、まあ、意外と揃ったかなって感じですね。まあ、やはり、上下差のかなり激しいレースなのかなと思います。と、その前に、まずこちらをご覧ください。ここ最近の成績ですね、京都記念、本命プラダリア1着になって、見事、単勝が的中しましたよと。で、中山記念ですね、対抗7番人気マテンロス海が1着になって単勝馬連全部的中して2年連続達成いたしましたよと。で、これ地方の柿つばた記念ですね、これ見事ですね、本命対抗3番手、僕印3頭しか売ってないんですけどね、ワンツースリーになって、先出し完全的中いたしました。じゃあこの紙ブログはどこにあるんだって言いたいんですけども、まあ、今回もですね、地方競馬になりますね、ノート予想になります。こちらにですね、最終見解書いておきますね。ぜひね、概要欄からご登録お願いいたします。必ず皆様に有益な情報をこちらをお届けいたしますんでお願いいたします。はい、ではこちらをご覧ください。まあ、今回行われるですね、船橋、2400m ですね、もうダートグレードでは一番距離が長いレースになりましたね。でここの青い矢印からスタートして、まあ、2周する感じなんですけども、まあ、基本的にはまあ前なんですけども、これはねあくまで昔のダイオラ的年のデータもちょっと入っちゃってるんで、まあ、砂がね変わってからはかなり足しもね効くようになりました。なんならねうちがちょっと不利かなってぐらいの、競馬場かなって思います。まあ、だからね1枠に入ったあの人気馬、まあ、どうなるかなってのが、焦点かなと思います。はい、では詳しく解説していきます。はい、ではセラフィックコールですね。まあ、正直言ってこの馬をどうするかが一番鍵なのかなと思います。今回のレースは、まあ、前走のチャンピオンズカップはね、まあ、これはね仕方ない惨敗ですよ。もともとねずっと外しか回せない馬なんで、うちに突っ込めなかった時点でね中京の1008は構想できません。でそれまでねずっと連勝できてですね、まあ、あっさり G3 の壁はクリアしたんですけどってお話ですね。まあ、ただ何個か僕やっぱ問題あると思ってまして、これがねセラフィックコールの全成績なんですけども、まあ、見てもらえれば分かる通りまだね中央の馬場しか走ってないわけですよね。でその中央の馬場もしかもね重馬場2回勝ってるってことは、どっちかというとねその足抜きのいい、なんだろうな、若干軽い馬場の方が僕この馬合ってると思うんですよね。でも今回って船橋の 2400m です。船橋はもう白い砂になってタフな馬場になってます。なのでちょっとそこがどうかなと。であともう一個が1枠1番なんですよね。正直今の船橋ってあんまりうち走るの良くなくて、スタートしてからですね、まあ、ちょっとでもかぶされたら僕きついと思ってて、で絶対最後この馬ってまあ打ちつけないんですよね。だいたい大外回してくるんですよ。でこのメンツ相手にそれで果たして勝ちきれるのかってところなんですね。まあ、ただね今回違うのは鞍上がねムルザバエフ騎手になりました。本当に、ね、ここ最近ダートでは特に乗れてますよね。もしかしたら、ね、うまいことスタート切れたら、ね、先行するかもしれないんですけども、だとしてもねスタートをミスった場合ってお話なんですが、ただありがたいことにこれねサンマルエンパイアとかコーエースシェフとかその名古屋の参加賞枠馬なんですよね。だからセラフィックコールが多少出遅れたとしてもそこまでね多分被せられることってないと思うんですよ。まあエルドクラージュがかなり前行くと思うんで、ってなった時に意外と内枠でもどうにかなるのかなと思って、やっぱり不安はだからこの船橋の馬場ですね。馬場とマトネ初めてのもちろんナイター競馬になるんで、そこがちょっときついかなって感じですね。で多分一番人気になるんですよねこの馬だったらね。僕ね嫌いたいかなって思いますね。ちょっと客室にね難があるってのがちょっとどうかなと思いますね。でお次が人気するのが萩のアレグリアスですね。まさかの参戦ですね。まあ、個人的にはね2400長いんじゃないかなと思ってて、まあ、地方のね経験は名古屋大賞典で勝ったり、まあ、帝王賞もね4着来てるんですけども、どうかな、やっぱり川田騎手が一番ベストじゃないのと思ってて、まあ、岩田未来騎手もいいジョッキーなんですけど、ちょっとねなんか最後甘いところがあるんでね、はい。まあ、あと船橋の2400もじゃあどうなんだってお話になるんで、ちょっとそこが不安かなって思います。今回の本命はですねこのディクテオンになります。まあ、ここ2走はですね本当にもう別馬になったかのようなんですね、もう凄まじいまくりを見せてですね2回連続圧勝してます。でこの馬ってもともとこれがねディクテオンの全成績なんですけども、1回中央走っててそっからね名古屋2戦走ったんで、そうしたら
まあ、旧名古屋競馬場ですけど2回連続圧勝したんですよね。で中央を走って、でまた地方に2回連続走ってですね、浦和記念名古屋グランプリとまくってぶち抜きました。正直ね、本当に地方の馬はめちゃめちゃ強いです、この馬で。あと何がいいって、要するにまくりになる展開って前が速くなるんですよね。まあ、今回ね、いつも通りそのテリオスベルがいるんですよ。で、このテリオスベルがいる時って大体逃げ馬潰れるんですよ。で、ペース速くなって前潰れるんですよ。ってなったらもう、ね、ディクティオンのもう独壇場ってお話ですよ。はい。まあ、本当にね、地方の馬場はめちゃめちゃ強いですし、普通に走れば負けないんじゃないかなと僕思いますけどね。正直言ってハギナアレグリアスとか、セラフィックコール買うんだったら絶対この馬、なんなら多分単勝も結構5、6倍ぐらいついてくれるはずなんで、結構自信ありますけどね。って感じで、まあ自信の本命ですね、ディクティオン。で、お次がテリオスベルですね。まあこの馬が対抗になります。まあ正直ね、僕、ほぼ6、9、1点でいこうかなとも思ってますね。まあこのテリオスベルってもう基本的にどこでも走る馬なんですよ、地方だと。まあこれがね、テリオスベルの全成績なんですよ。そもそも去年も、牝馬ながら2400逃げて2着粘ってるんですよね。で、大体この馬がもう走んない時って、まあ、G1 だったりとか中央のダートだったりとか、まあ多い1008だけはですね毎回走んないんです。それ以外はもうどこでも全部ね走るんですよ。めちゃくちゃな競馬するんですけど、もうだから素直にこの馬買えばいいんですよ。まあ、ただね、やっぱりちょっと客室がめちゃくちゃなんで、ね、勝ちきれないとこがあるんですけども、まあこの相手なら普通に2着3着来るんじゃないですかってお話ですね。はい、本当にもう6、9、1点僕結構自信あるよってお話ですね。で、あとの地方馬なんですけども、まあアナザートゥルースとか僕いいなと思ってて、まあ前走ね名古屋グランプリ初めてのこのコースどうかなと思ったんですけども、なんだかんだで4着来てるんですよね。で、これ勝ち馬のディクティオンには2秒離されましたけども、これ見てください。アナザートゥルース名古屋グランプリ4着ディクティオンから2秒差、テリオスベル名古屋グランプリディクティオンから 1.6 秒差。正直言ってテリオスベルからこの前 0.4 秒しか離されてないんですよね。意外と僕長距離適性あるなと思ってて、まあ外に入ったのもいいなと思って被されることもないんで、まあ地方馬で一発あるなら、まあアナザートゥルースですかね。それこそね、ハギノアレグリアスとかセラフィックコールがね、距離とか馬場に苦しむんだったら、この馬が、ね、全然突っ込んできても不思議ではないと思いますよって感じですね。で、あとはね、まあ地元のロードレガリスとかいますけども、さすがにね、ちょっと今年はレベルが高いんでね、まあ地方でもね、連戦連勝してたらいいんですけども、それでもね結構取りこぼしちゃってるんで、まあ三河本騎手がね乗るんで本気度は高いと思うんですけども、ちょっとさすがに相手が悪いかなって感じですね。で、まあおそらく僕はエルドゥクラージュが逃げると思います。ただね、その逃げ馬潰しのテリオスベルがおそらく外からね被せてくるんで、逃げたところで多分突かれて負けますってことで、まあエルドゥクラージュはね、本当にテリオスベルさえいなければ本当面白いのになと思いました。で、まあね、一応去年の6着だったかな、マンガンとかもまあ長距離実績あるんですけども、ここ最近ちょっと本当にもう追走もねなかなか苦労してるような馬なんでね、もうちょっとね、やっぱ全盛期は過ぎちゃったのかなっていうのが僕の印象ですね。はい、では最後印をまとめさせてください。まあ本当にこんな感じですね。正直もほぼ9669、まあここが大本線ですね。で、1と10はね、もちろんそれは印打てば簡単に当たると思います。でも、それじゃあね、何の意味もない予想ですし、誰でもね、そんなできる予想になっちゃうんで、1か10ね、どっちかは飛ぶと思うんですよね。僕、結構危ないと思ってますよ。だからその飛んだ時に、まあ6、9の間に、まあアナザートゥルースが一緒に突っ込んでくる。だから6、9、11で決まったら最高ですね。これ多分めちゃめちゃつくと思います。この3頭だと。まあただね、前回の柿つばた記念もね、僕は印3頭しか打たずに、1、2、3になりました。まあだからね、このレースはもうほぼ96です。この2頭です。で、この96で、まあ1と10がね、ぶっ飛んでくれたら、まあありがたいかなっていう買い方をすると思います。まあアナザートゥルースとかね、頑張ってくれても面白いかなとも思いますね。はい、ではこれで以上になります。で、あとですね、最初に言ったように今回もですね、ノート予想最終見解になりますので、こちらに書いておきますね。ぜひねご登録をお願いいたします。まあ、本当にねここ最近絶好調ですね、当てまくってますんで、必ず皆様に有益な情報をお届けいたしますんで期待しててください。はい、これで以上になります。ご視聴ありがとうございました。